aí, aqui é o Ian do canal Geekzero e sejam bem-vindos a mais um vídeo de Tensei Shitara Slime. Já deixa o like aí pra dar aquela força, que seu like me ajuda muito mesmo, é extremamente importante pro vídeo. E se você tá curtindo os reacts de Tensei Shitara Slime e já quer maratonar todos os próximos vídeos, vira membro aí. Os membros recebem os vídeos tudo antecipadamente e também tem vários outros benefícios. Confere tudo aí que você vai curtir demais, é só clicar no botão Seja Membro ou ir no primeiro link da descrição. Mano, tem mais de 100 vídeos exclusivos, velho, você vai fritar demais. Então agora, bora pro react. Urazania. Olha essa trilha. Trilha sonora é mó boa, mano. Episódio 26, Comércio com o Reino Animal. Opa! Que isso, velho? Tá jutsuzão? Eita preugas, que isso, mano? O que tá acontecendo, velho? Ela tá indo com tudo. O tamanho do bagulho. Eita. Ô, cobra, mano. Ô, quase li, hein, gente. Vocês salvaram. Meu Deus. Tá com um bagulhão, e agora? Joga pra cima. Meu Deus do céu. Ah, o Rimuru vai fazer alguma coisa. Ó, mó bonito. Nossa, não tem como. O Rimuru é a coisa mais apelona da vida. Quero ver ele lutando cego com alguém. Como que vai ser? Salve, Luiz.
Aquele jantarzinho chique e um mouse ali, ó. Nossa, barril inteiro. Oxe. Conhaque de maçã. Ó, legal, ó. Boa noite, Letícia.コボルトの行商人で、今はテンペストに店を構えて商人たちのまとめ役になってくれている。リムル様、これは一体。我が国の商人代表コビーちゃんだ。魔王の領土でも行商していたそうだし、今後の取引を一任しようと思う。こちら中王国の方々、酒以外にも気になる品があったら交渉しておいて。いや中王国には弱い種族は立ち入り禁止で許可証を発行しておく。遠慮するな。カリオン様にも報告しておきますわ。コビーちゃんも獣人と似たようなもんだし、気が合うだろう。ということでよろしく。はい。じゃあとは若い人にお任せして。では失礼します。リムル様。コビーちゃんに任せておけば安心だな。はい、そうですね。取引なんて案外酒の席でうまくまとまったりするものだしな。Mas com certeza, né? Com bebida. O pessoal fica soltinho. Mas bem de boa. Ah, que legal. Ah, muito foda, mano.
Ó, viu? そしてさらに数日が経ち、養母たちは再び英雄として名を売るために旅立ち、入れ違いにベニマルラ使節団が帰国したのだった。ユーラザニアの騎士団はさすがの一言です。一兵士に至るまで魔王カリオンに徹底的に鍛え上げられていました。さすがはビーストマスターというところか。他には？はい、向こうの建築物はテンペストに比べれば粗末なものでした。しかし王宮には税が凝らされ、富の一極集中が顕著のようです。リグルがこんな立派でですが悪い意味ではありません。住人がそれを望んでいるのです。なるほど。建築だけでなく工芸その他も今の我が国の技術力が上回っております。カイジンたちが来てくれた上にクロベエやシュナがいるからな。しかし一つだけ目を見張るほどに素晴らしいものがございました。それは？農業です。 Que cultura. 我が国とは比べ物にならぬほど広大な田畑が広がり、農作物が彩り豊かに実っておりました。その技術は俺たちでも習得できそうなものか？おそらくは Essa parte de gerenciamento é interessante, mano. 農業面を重点的に視察してもらおう。 Fazendo negociação com outros lugares, gerenciando, tipo, é da hora. 未だに試行錯誤を続けているものもあります。そうした状況の改善に何か役立つかもしれません。リグルがこんなにじゃあ俺はドワーフ王国へ行く準備があるから、あとはみんなに任せる。頼んだぞ。 O cara chorando ali. リムル様、お許しいただけるのは、次回からはリグル殿を使節団の団長に指名してやってくださいませんか。どういうことだ？魔王カリオンは信用できる人物だと判断しました。死者を無下に扱ったりする心配はありません。ならば俺は国の守りとしてここに残る方が得策かと。それとリグルになら任せても大丈夫。そういうことだな。はい、わかった。いいだろう。ありがとうございます。しかしお前がそこまで信用するなんて、カリオンは力だけの王じゃないってことだな。そうですね。実は喧嘩を売ってみたのですが、笑っていなされましたし。 Salve, Luan. ヘルフレアなんかはさすがに使わないので、コテンパンに負けました。俺もまだまだです。お前。あ、ですがトビオには勝ちましたよ。あ、そうか。フォビオに勝ったのはすげえけど、ダメだ。こいつはやっぱり外に出してはいけない男だった。そんなこんなあったが、翌日今度は俺がドワルゴへ向けて出発したのだった。ランが早すぎ。はっ、承知。 Corre, Hunger. Apregos. 今回同行してもらうのはゴブタ、ゴブゾーラ6人のゴブリンライダーとシュナとシオン、そしてカイジンとガルム、ドルド、ミルドのドワーフ3兄弟である。久々にドワルゴンでゆっくりさせてもらえるなんてありがてえ話で。本当ですよ。なあ、お前たち。まったくでさ。そう言ってもらえると俺も嬉しいよ。この国はお前たちがいたからここまで立派になったんだ。そう言ってもらえると職人冥利に尽きるってもんでさ。お前たちに会えて本当によかったよ。ちなみに後ろの2台の馬車にはガゼル王への土産が積んである。わざわざ馬車を使わなくても胃袋にしまった方が楽だと言ったら、こういうのは形も大切なんですと諭された。さすがはオーガの姫。最近はフェスターからいろいろ学んでおり、マナー面でも頼りになるようになった。ちなみにシオンはベニマル以上に外に出してはならないタイプだと思ったんだが。シュナ様がリムル様と旅行？いや、旅行じゃなくて仕事。
Pô, ela é muito poderosa, mano. とまあ泣くわわめくわ暴れるわ Olha isso. Zoou tudo. 任せて大丈夫かリグルド何のこれしき。置いていったらリグルドたちがかわいそうなので連れて行くことにしたのだった。まあシオンも黙っていれば有能な秘書に見えるし、俺が見張っていればそう大惨事にはならないだろう。リムル様見てください。カリュブディスとの戦いでボロボロになった道がもうほとんど片付いています。ほんとだ、仕事が早いな。さすがゲルドたちですね。計画通りだな。ゲルド様、石畳の追加発注をお願いします。わかった。採石場に連絡しておく。はい。お、あれは。 Eles estão fazendo uma estrada, né, velho? 今日がドワーフ王国への出発の日でしたか。ああ、道が整っているから揺れも少なくて快適だよ。は、ドワーフ王国方面より折り返して作業してまいりましたので、ここより先は全て完成した道でございます。ほう、さらに快適に行けそうだな。ご苦労さん。ありがとうございます。 Eu acho muito bugado esse bagulho do Rimuru ficar falando e o peito é tom tom. É muito bugado, velho. これは ビールだ。 Eita. Já mandou a cervejinha pros caras. こうして旅は順調に進み、出発から4日目、俺たちはドワルゴンに到着したのだった。開門。あのように立派な魔獣を刺激するとは、よほどの者たちなのか。あれは魔獣なのか。見たことがあんな不思議な作りをしておる。よ、兄貴。元気そうで何よりだ。カイドウか。久しぶりだな、元気か。俺はリムルの旦那の元で楽しくやってたぜ。だろうな。こう見りゃわかるよ。ガルムたちも元気だったか。おかげさまでな。おう。で、リムル殿はどこだ。あの方は今や国賓だからな。まずは挨拶をしなきゃならんのだが。何言ってんだ？俺はここに。って、そっか。スライムの時の俺しか Ah, não 知らないのか。 reconheceu. リムルの旦那だ。リムルの旦那だ。旦那だ。まあ、いろいろあってな。リムル殿もお元気そうで何よりです。じゃあこちらへ。まあ、そうなるわな。こうして俺たちは無事ドワルゴンに入国し、早速ガゼル王に面会することになったのだった。ご健勝そうで何よりです。リムルドルフ殿もお元気そうで。殿。私に敬語は不要ですね。さあ、我が王がお待ちですよ。カリブディスの時に援護してくれたペガサスナイツの団長ドルフ。ペガサスナイツは王直属の極秘部隊なので、普段はこんな風に文官を装っているらしい。シュラ・テンペスト連邦国国主リムル陛下のおなりでございます。どうぞ中へ。武装国家ドワルゴン、国王ガゼル・ドワルゴン。久しいな、リムルよ。 Ah, tá mostrando a luta com o bichão lá, né? ご苦労様。とても興味深い報告でした。ありがとう。あなたの心臓、そろそろ返して差し上げてもいいのですが、あともう少しだけ働いていただけると、こちらとしても助かるのですよ。何をすればよろしいのでしょう、クレイマ様。簡単なことですよ。とっても簡単な。
Yulan. Não tinha aparecido antes, não, né? Não tô lembrado.